はい、こんばんは。姫に恋愛伝えました。もうめっちゃ久々に会えたの、本当に嬉しくて。どうしたそうなんです。皆さん姫今配信してるのかな、なのでぜひお願いします。カウントとかいける方で。でも今今日はそうだよね、楽しく配信しようって言ったからあれだよね。そう、初日の配信時間をどうしようって思ったんですよ。嵐が去ったって言われたんですか？そんなまあ印象残ったんですね、じゃあ。明日公演ですね。そう、どうしようかな。ね、明日公演ですね。ちょっと参加してみようかな、挑戦してみようかなと思いまして。そう。で、まずそのイベントに参加するか参加しないかを、相談したじゃないですか。なんか2回目ぐらいの時。2回相談して2回目ぐらいの時に、なんか挑戦しないのは力じゃないみたいな感じで言われて、うーんみたいな感じになりました。なんかそうじゃなくてって思ったんですけど、まあ今はもう参加するって決めたので、もう前向きな気持ちですけど、はい。ね、レアップの顔文字が丸に似てる、確かに今日丸描けるよ。私今日ホワイトボード持ってきたんです。え、このペン薄いんだけど、ちょっと待ってよ。え、これ新品だよ。え、ちょっと待って、よいしょ、はいはい、借りてきました。劇場でか、そう、ペンがねなくてちょっと借りてきました。ポイントアップする、はい、これでーす。これでーす。はい。あ、消すものもね持ってきてあるんで、はい。よいしょ。そう、コメントもなかなか読まれないってそう言われたんですけど、一応読んでますそんなことは言わないでいただきたい、嬉しいな。赤ニットよき、ありがとう、ね、2年前かなに買ってくれたんだよね、誕生日プレゼントで。このニットとあとスカートかな。そう、それを今でも大事に着てます。5時からか、私忘れてた。だってさ、こういうさ深い赤、そう深い赤、
うん、が好き。あとブラウンとか、うん、リップもね、今日はねこれのやつ、このこういう色を使ってます。そう、私ね多分ねピンクとか似合わないんだよね。リップがね、リップがピンク系似合わなくて、どっちかっていうとオレンジとか赤とか、そうがね、そうなんです。この時間帯ぐらいから始めたとして、ワインレッド。ちくなちゃんってメイク映えするよね。本当ありがとう。今日はねそう大根冷凍できます。その時間からお昼だと30分刻みでやろうとすると、うん、でね、なんか実家の方ね、なんか大根6本ぐらいもらったらしくてそう、6本ぐらいもらっていいなって思って、そう、マジで羨ましかった。いいなって思って、うん、大根生の状態で冷凍できます。例えばその味噌汁に入れる場合、そのいちょう切りとかいろんなそのカットしておいて冷凍するのもありだし、その煮物とかする場合って厚さがあるじゃん。その厚く切ってペーパーで拭いてちょっと水分取って冷凍するのもいいみたいです。なんかその大根の成分なんかが壊れて、その味が染み込みやすくなるらしいです。クルトが苦笑して広報担当皆様よろしくお願いします。待って、もっと綺麗に描けばよかった。ちょっと私が間に合わない。料理がうまい子っていいな、ありがとう。大根4分の1で100円、それは私は買わないかもしれない。明日の公演の注目ポイント、なんだろう起きてるかな違うな、なんだろう、何にします。そしたら、うん、15分ずつ切っちゃうのもなんか分かんないし、楽しくなるのか思ったり、ね、してるんですけど、ウィンク、私ウィンクか、そうね、そう、最近してるね、Dear My Teacherで。なんか前までその Dear My Teacherでウィンクするポイントがあったんですよたんですけど、なんか一時的にしなくなって また新たにし始めました。どうするか分かんないですね、そこのポイントけどね。ね、そう、公演とかね、楽しくできるように、楽しくできるようにとか、楽しんでもらえるように、もう研究生ぜひ遊びに来てください。マリアはしないですね。あれはちょっとヤヒーの特技じゃん。久しぶりに消しゴムを出したからね。消しゴムが出てこない今。ヒートテック。ヒートテックはね。そういうことね。みんなが何してるんですか。なんか覗き見たりしてあ、ちなみに今配信者あの、諏訪さんってちょっとね、こうやってやってたんで、ちょっと大丈夫かで、出た諏訪って、諏訪かって来てそうですね、マネージャー S さんです。あの、そう、なんかね、違うんです、あの本当にファンの方の考えとその字で、なんかなんか面白いんだよ。なんかマネージャー S さんがいっぱいいるんで11分から本当に考え方が本当に似てるの、マジで似てるの。だから特
時々ね笑っちゃうのメールの返信とか。そう、あのそう考え方がね似てる人がすごく多いから楽しい、なんか面白いです。でなんか昨日なんか話また変わるんですけど、あのあの昨日ね姫の配信を見てたんです。本当に面白くてマジで笑ってました。本当に面白かった。なんか特にもやしのシーンが本当に今一番印象的で、なんかみんなにもやしをこう一本ずつはいみたいなあの見てた方は多分わかると思うんですけど、もやしだよみたいなありがとう、これで 50m また走れるみたいな感じのやつ本当に面白くて、マジで靴直すやつ見た、あのガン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 超面白かった。なんで理科 DIY してるのって言ったら超面白かった本当に。あのそんな面白い始まってるんで、皆さんぜひ行ける方はね、あのカウントなり星が余ってるよって方は星投げをしていただきたい、嬉しいです、はい、本当に面白かったです。面白かったっていうか面白いですそう、つることね、確かに夏です、夏かしがってたね。そう、本当に面白い、面白いね。そう、さっきね、さっき、そう、なんか姫とね、なかなか会えてなかったから、そう、姫いますか聞いて、お、そこにいるよって言われて、行けばって言ったから、あ、行ってきますって言って、ちゃんと来て、わかりましたってなったら来たって言われた。だから、なんか大丈夫って言われたんで、もうこれからもうガンガン行こうと思いますそう、姫、姫大好き、もうマジいいそうだよね、あ、時間がないと、はいとりあえず本当にしてもらってみて、どんな感じかを、あら、ちかなさんも可愛いですよって、あら、ありがとう。口スワートリカちゃんどっちが好き、え、それって即答じゃね、はい10分ぐらいか、10分だね。そう、初にしようって思って、あっ、うん、星の集め30分できるなんで更新になるから、30分枠を6枠やるか、よくやるか、星の氷なんで、ひどくない、私待って、すごいコメント欄が、そう、私、いや、もし、うん、私ね、明日ね、30分、うん、明日からか、そう、明日から、うん、その6月で30分でやろうと思ってるんだけど、うん、それでも大丈夫ってこと？大丈夫、でもさ、17時からでしょ、うん、だけど、17時から24時って考えると6枠やるのはちょっとあれだから、でもね、8時40分からだったらね、できるの、うんとね、1時間で更新して、だけど、その1時間、その3周投げるのに3時間ぐらいかかるんだよね、その貯めるのにさ、そうだから、それで考えると45分枠の方がいいと思う、45分枠をやる方がいいかなって。もうどう思いますか今ね、なんかショールーム抱き合う悔しいって言わないで、ほらうん、1時間の方がいいって言ってる人もいるし、え
とどうなんだ、30分で3周投げれる人がどれだけいるかにもよる。人によるんだ。うん、人による。初心者は、初心者は1時間で3練習したり、例えば今からその30分でその3周投げれるように練習の配信をするとかっていう風に手を打つことはできる。じゃあ明日の昼公演の間に30分で3周の練習。明日何時から？明日イベント。5時。切る人が多ければ多いほど本当に強いルームなので練習、うん、14時半に公演終わったら17時に間に合わないって3周が。だからそしたらやめた方がいいかも。あ、確かにそうだね、そうだね、うん、1時間半前までに満タンにするのが難しい。そう、例えば14時半から30分配信するじゃん。で15時45分か、15時45分の解除なんだよ。でそこから貯める。あ、待って、配信を30分やって前の配信を始めた時間から1時間、そうだよね、1時間経過したところで配信をスタートさせるんだって。ちょっと私もなんか頭いっぱいいっぱいになってきた。そうだよね。で15時45分解除が来て、それでまた1周分貯め、1周分ってか、そう1周分貯めると次の解除が16時45分。でも5時から多分配信できないから、8時40分ぐらいで配信するとしたら、公園の前だから。そしたら大丈夫。うん、17時からのスタートをなくせば大丈夫。OK です。できるってことだね。じゃあみんな、そうだよね。これをスクショして。ごめんねみんな。すごいできる女感。ありがとう。フリガール。フリガール。次の解除が来るまで1時間待たなきゃいけなくて、そう、いやー力さん、もしかしてビジネスおバカちゃんですか？すごい、マジすごい、ありがとう。いいよいいよ。そうだから17時からのね配信、そのイベントスタートだと、ね、悩むよね。うちらも何時にする？12日時間制限、星をさ食べる1時間その解除が来るまでじゃ来ないと貯めれない。30分で投げたとしても残り30分は何もできないってこと。いいよ、時間もまだわからないので。あと5分切ったぜ。何話す、正しくは 100×5 なんだけどさ、でもさ、溜まるのってさ、99でしょ。お疲れ様です。姫、わしゃ帰るんだ。姫、譲っていただいてもいいですよ。お、歌ってください。大丈夫、大丈夫、声だけでいいよ。みんなの可愛い顔だけ見せてて。姫、分かった、大丈夫、ありがとう。姫、ありがとう、足めっちゃ固まった。来てくれない。いいだよ今。いいだってみんな。頑張ってください。ありがとう。誰が言った今。姫、また会いに行きますね。今日もちょっと今夜 LINE します。今夜。お疲れ様です。似てるって言ってください。嬉しい。お疲れ様です。姫、お疲れ様でした。かわいい。あと3分だって。あと、ちょっと明日のは土日の配信時間を決めようぜ。みんな公演終わりなのでと思うんですけど、でもラジオ
ちょっと明日も3周投げの練習はお休みにしましょう。初日は一斉配信しないかもしれない。そこはちょっと今ね相談してます、マネージャーなると。あれなので、そうだからそこなんで私は私そう変な、そうごめんね、なんかそういうコメントちょっとねちょっとねってきちゃうからそうするスキル、そうね、え、姫のルームからありがとうございます。21時より20時30分、20時30分からできるかな、ん？どういうこと？DD 嫌いだよね。そういうわけではなくて、なんか結局こう私に戻ってきてくれる人、なんか一時なんか一途っていうかね、そういうまっすぐな人がいいです。お時間です。本当マジか。じゃあ明日の配信はその12日の配信時間の調節をしましょう。で12、13ぐらいのやつもねできればいいなと思います。はい、ではではそろそろ終わりにしたいと思います。皆さん明日というか姫の配信またあったらカウント高い記録人お願いします。ありがとう、また会いましょう。ルームありがとう、いっぱい話したねまた会いましょう。ルームありがとう、公演頑張るぞ、ひるゆる公演よろしくお願いします。バイバーイ、またねー。